起きたから。30分よ。誰見てる？これ。思うんだけど、
근데 이렇게 기다려. 아. 뭐 아, 이거 더 술을 먹을 올라가.
景品書また商店街よりお知らせいたします。本日、商店街では2026年秋と七夕御霊祭りを開催しております。短冊に願いを書いていただきましたお子様にはお土産も差し上げておりますので、どうぞご参加くださいませ。景品とまた商店街よりお知らせいたします。本日、景品とまた商店街では2026年
끝나고. 왜 자꾸 짠하고 타?
말도 안 되는 거. 김학생이 어디서 오셨다고요?
いいってなるよ。いいのなんかいいのなかった？
知らないです。ね。着2着が多い。
またお返し。つながりにくい状況が発生しています。一緒に考えましょう。